こんにちは。Xbox 専門 VTuber のたくみしーなです。今回は今後、2025年内に発売日初日からゲームパスに追加されることが決定している最新作を20本まとめてご紹介します。ぜひ気になるタイトルをチェックしてみてください。Gears of War Reloaded 8月27日発売。発売日初日からゲームパスに対応します。初代ギアーズの2度目のリマスターです。4K 化にキャンペーンモードは 60fps、対戦時には 120fps でプレイできる他にも、クロスプレイとクロスプログレッションに対応します。あくまで2015年にリリースされた Gears of War Ultimate Edition のリマスター版となり、特に新たな追加要素などは含まれていません。ただ完全に日本語未対応だったアルティメットエディションとは異なり、今回は日本語字幕を収録。さらにムービーシーンのみではあるものの、日本語音声に対応することも決定しています。ムーンライター2、2025年夏発売。発売日初日からゲームパスに対応します。商人として自身の店を経営しながら、冒険者としてダンジョンの攻略も行っていくお店経営とローグライクの要素を融合したアクション RPG です。ダンジョンで入手したアイテムを自身の店で販売し、その利益でお店を改装したり、自身の装備のアップグレードを行っていくって感じのゲームですね。前作は 2D でしたが、今作では 3D のグラフィックに進化しています。キーパー、10月17日発売。発売日初日からゲームパスに対応します。サイコノーツシリーズを手掛けているダブルファインプロダクションの最新作。本作は灯台を主人公にした 3D アクションゲームとなっていて、足が生え動く灯台として人類がいなくなってしまった世界を探索していくこととなります。灯台さんはジャンプをしたり、自分で明かりを照らすことが可能。明かりを使うことで動物を動かしたり、花を咲かせたりすることができ、灯台ならではのアクションをうまく利用して、世界の奥深くへと探索していく作品となっています。忍者ガイデン4、10月21日発売。発売日初日からゲームパスに対応します。ナンバリングタイトルとしては13年ぶりとなる忍者が最新作です。本作は光栄テクモゲームズとプラチナゲームズが開発を手掛け、Xbox ゲームスタジオがパブリッシャーを務めることが決定しています。これまでのシリーズで描かれてきたダークでハードな世界観を継承しつつ、新キャラクターのヤクモが主人公に、もちろん竜はやぶさも引き続き登場し操作することが可能とのことです。また今作は敵の攻撃をじっくりと見てパリーをしたり、スタミナ管理をしていくって感じのゲームではなく、目にも止まらぬスピードで敵をなぎ倒していく忍者がらしいアクションを楽しめると好評されています。忍者が好きとしては楽しみで仕方がないです。アウターワールド2、10月29日発売。発売日初日からゲームパスに対応します。グラウンデッドやフォールアウト、ニューベガスを手掛けるオブシディアンのオープンワールド RPG アウターワールドの続編です。前作と比べてより多くのアクションに多くの武器が追加され、制作には3倍の期間をかけ、ボリュームは2倍ほどになっていると公表されています。なお、Steam の方では日本語字幕に対応することが明らかになっています。ウィッチブルック、今年の冬発売予定。発売日初日からゲームパスに対応します。魔法学校を舞台にしたシミュレーションゲームです。本作ではウィッチブルック大学の生徒として魔法使いになるための知識や技を磨いていくこととなります。授業では魔法陣の書き方やほうきの乗り方などを学ぶことができたり、ポーションを作ったりすることも可能。放課後には友人と遊んで交友を深めることができたり、アルバイトを行ってお金を稼いだり、魔法で家具を配置するハウジング機能も存在するとのことです。なお今作は最大4人のマルチプレイにも対応するとアナウンスされています。ハイオンライフ2、今年の冬発売。発売日初日からゲームパスに対応します。2022年にリリースされたハイオンライフの続編が登場。キモかわいい喋る銃とともに異星人と戦っていく SF-FPS ゲームです。喋る銃は様々な種類があって、性能はもちろん性格もみんな異なります。
ただ撃つだけではなく、ジャンプやグラップリングを利用した様々なアクションが用意されていて、すごく気持ちいい戦闘を楽しめる作品なんですよね。ただし、今作は前作と同様に日本語には未対応となることが発表されています。コールオブデューティーブラックオプス7、2025年後半に発売日初日からゲームパスに対応します。2024年のブラックオプス6に続いて最新作もブラックオプスシリーズに、開発はトレイアークとレイブンソフトウェアが手掛けることとなります。ブラックオプスシリーズ初の連続リリースとなる今作は BO6 の出来事から40年以上経った時代を舞台にしていて、最先端のテクノロジーを駆使した戦闘を楽しめる作品に。ただ壁走りやジェットパックの要素は存在しないとも公表されています。また今作にはスリリングで革新的な協力キャンペーンが搭載されることも決定しています。たぬきぽんと夏の思い出、2025年後半に発売日初日からゲームパスに対応します。たぬきのポンが主人公のオープンワールドアクションゲーム。ポンはたぬき祭りの開催までに荒れ果てた神社を立て直すべく郵便局で働くことになります。本作の舞台は京都や青森、札幌、別府をモデルにした4つの街となっていて、荷物を配達しながら交流を深め、野球や寿司作りといった様々なスポーツやアクティビティを楽しむことも可能です。ポンウィンターバロー、2025年発売日初日からゲームパスに対応します。ネズミが主人公のサバイバルクラフトゲーム。都会に出ていた主人公ネズミは久しぶりに家に帰ってきたところ、故郷がボロボロに壊れてしまっているのを発見。さらにオバネズミもフクロウに連れ去られて行方不明になってしまうという事態に。今作では厳しい寒さの中で仲間を見つけ、資源を収集したり家を修理したりしながら行方不明になってしまったオバを探すというゲームになっています。ビッグステープ、2025年発売日初日からゲームパスに対応します。過去にゲームパスに対応していたジ・アートフルエスケープの開発元による最新作です。80年代から90年代の頃の雰囲気を感じさせるアドベンチャーゲームです。廃墟となったテーマパークに忍び込んで写真を撮ったり、車の後部座席から花火をしたりなど、危険なことも楽しい3人の男性女性の高校時代の青春物語が描かれます。サブノーティカ2、2025年発売日初日からゲームパスに対応します。水の惑星を探索していくサバイバルゲーム、サブノーティカの続編です。ソロでもオンラインでフレンドとも一緒にプレイすることが可能となっていて、友達と魅力的なバイオームを探検し、拠点を作って広大な謎めいたい世界で生き残りを目指して活動することができます。アルティメットシープラクーン、2025年発売日初日からゲームパスに対応します。可愛い動物たちがみんなで罠を仕掛け合い競争を行う大人気はちゃめちゃパーティーゲーム、アルティメットチキンハウスの続編です。一見簡単そうなコースが舞台ですが、プレイヤー全員がコースの好きな場所に罠を設置できるのが特徴になっています。回数を重ねればそれだけ罠も増えていって、どんどんとヤバいコースに変貌していく対人戦がとても盛り上がる作品なんですよね。前作では動物本人が走っていましたが、最新作では自転車レースになっています。オンライン8人対戦が可能となってクロスプレイにも対応するとのことです。バックショットルーレット、2025年発売日初日からゲームパスに対応します。ショットガンを利用したロシアンルーレットゲーム。本作では賞金獲得のためにディーラーとの生き残りをかけた命の運試しに挑むこととなります。ショットガンには実弾と空弾が装填されていて、交互に発砲し、先に体力を失った者が敗者となるといったシステムです。本来のロシアンルーレットでは運要素しかないものの、本作には様々なアイテムが用意されていて、そのアイテムの使いどころを見極めながらプレイしていくような作りとのことです。また、オンライン対戦にも対応し、2人から4人でのプレイも可能となっています。ボイドトレイン、2025年発売日初日からゲームパスに対応します。異世界の列車の乗組員として世界を探索していく一人称視点のサバイバルアクションゲーム。
独自の歴史や法則が存在する奇妙で謎に満ちた世界を舞台に敵と戦って素材を集め、列車や武器をアップグレードしてより深くまで探索していくこととなります。また今作はオンライン最大4人の協力プレイにも対応します。スライトオブハンド2025年発売日初日からゲームパスに対応します。ハードボイルドなスパイアクションを特徴とする三人称視点のステルスゲームです。本作にはデッキビルドの要素があり、様々な特殊能力を持ったカードでデッキを構築し、そのカードを利用して攻略していくといった作りのゲームとなっています。エコーウィーバー2025年発売日初日からゲームパスに対応します。探索型アドベンチャーゲームザ・ワイルド・アット・ハートの開発元が手掛ける最新作です。本作は 2D 横スクロール型のメトロイドバニアになりましたね。探索や戦闘を行って新たなスキルを取得し、新しいルートが開放されていくような作りになっています。そして今作はタイムループの要素が特徴となっていて、永遠のループに閉じ込められてしまった人々を救うといったストーリーが展開されます。バウンティースター2025年発売予定発売日初日からゲームパスに対応します。メカに乗って戦いながら農業や基地作りもできるカスタムモードが存在する TPS アクションゲーム。主人公は退役軍人で砂漠の危険区域で賞金稼ぎをし、報酬を得つつ基地を整備し、作物や動物を育て、この地域を活性化させていくとのことです。レッドスタティックドライブ2025年発売日初日からゲームパスに対応します。1980年代のアメリカを舞台に悪夢のような出来事が描かれていく見下ろし視点のサバイバルホラーゲーム。今作は GTA とクトゥルフ神話を融合したような作品になるとのことで、世界や秩序が崩壊していく中で生存するために奇怪なモンスターや人間たちと戦っていくこととなります。リトルロケットラボ2025年発売日初日からゲームパスに対応します。可愛いドット絵で作られた工場シミュレーションゲーム。本作ではエンジニア志望の少女となって様々な工場を建設し、寂れた街の産業を復活させていくこととなります。工場では電力を供給し、設備をつなぐことで作業を自動化することが可能。自身のスキルを磨いたり、新たな設計図を獲得しながら、どんどんと自動化工場の規模を大きくしていく作品となっています。ホローナイトシルクソング2025年発売日初日からゲームパスに対応します。美しい幻想的な世界観と高い難易度、そして圧倒的なボリュームを誇るメトロイドバニアの傑作、ホローナイトの続編です。2019年に発表され、当初は2023年の発売予定でしたが、延期が続いているタイトルです。本当に2025年内に発売されるのかとも思いますが、今年の4月に行われた任天堂ダイレクトで改めて2025年発売として紹介されたほか、6月に開催された Xbox ゲームショーケース2025でも今年リリース予定という発表がありました。いよいよ本当にリリースの時が来るのか、シルクソング。前作ホローナイトはゲームパスに対応していて、FPS ブーストに対応し、120fps で遊べるので、続編発売前に前作未プレイの方はぜひ遊んでみてほしいです。ものすごい完成度を誇る傑作中の傑作です。ということで今回は今後2025年内に発売日初日からゲームパスに追加されることが決定している最新作をまとめてご紹介しました。私のチャンネルでは今後も Xbox の最新情報や製品紹介、レビューを行っていきます。よかったらチャンネル登録と高評価していただけるとすごく嬉しいです。X の方でも情報発信しているのでフォローしてね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。